每年神韵在台湾的演出总会吸引不少邻近国家的朋友远道而来。印尼华侨邓先生和日本冲绳炮盛协会会长新环盛信都观赏了3月27号美国神韵巡回艺术团在桃园的第二场演出，深受中华正统文化所感动，他们不约而同地表示真想再看一次。初めてです。すごい感激しました。印象は何バックグラウンドで何色目が良かった、すごい色が良かった。听朋友介绍，特地由冲绳来台的新垣盛信会长对神韵晚会缤纷绚丽的色彩、超越语言的艺术展现赞不绝口。素晴らしい、その中国の世界良かった。中国素晴らしいと思った。5000年の歴史がある。素晴らしい。そう興奮の、女性の方がとっても柔らかくて、もう一回日本でも見たいです。友達もみんな言いますから。新垣盛信还有机会在日本再看到神韵，而从事木材五金生意的印尼华侨邓明祥兄弟就只能把握这次来台湾的难得机会了。很精彩啊，看得心满意足了，是吧？涌进心头啊，是吧？希望有机会重看，是吧？展现中国5000年文化。就是好。神韵演出以艺术形式呈现中华神传文化，超越国界，是全人类珍贵的文化宝藏。新唐人亚太电视，范江富隆、张年杰，台湾桃园采访报道。